じゃあ片付けしていこうと思います。このようにですね、火がまだついているっていう時なんですけど、ですね、火消し壺が、非常にいいと思います。本当はもう水ぶっかけちゃえばいいんですけど、ですね、面倒くさい時は、エビスと変わんないんですけど、この火消し壺にいつも使ってます。このプラスチック入れちゃえば、ぶっちゃけですね、こうですね。しばらくしたら消えます。寒いので、古いんですね、この道具も。引いてくれます。しばらく置いておきましょう。そうですね。暑いですけど、多分酸素がなくなると火が消えてくれます。寒い日はもうね、すぐ、冷めますから、ここまで火ついてると思うんですけど、冷めてきますんで、しばらくほっとけばいいです。でその間に他の片付けとかしてれば、大丈夫になります。でもすぐ買いたいとかいう人は、この中に、ね、水入れればいいんですよ。ババッそうすれば消えますんで、大丈夫だと思います。これもね、あれと思って途中で開けちゃうとまた酸素が入って燃えてしまうので、できるだけね、落ち着くまでは置いといてもいいんじゃないかなと思います。で案外ですね、このおまけの、おまけのやつっていうか、そんなにこれ強くないと思うんですけど、案外ただ燃えるもんじゃないですから大丈夫です。木燃えるのはせいぜいですね、普通に燃やすと500度ぐらいです。で鉄を溶かそうと思ったら、これアルミなんですけど、これ最低800度か1200度ないと溶けません。ですので、塗装は剥げたりすることはあるかもしれないですけど、基本はですね、木が燃えてるぐらいだと金属なんか溶けません。ですね、酸素を大量に送ってもう火をですねぶわっとこう燃やさない限りは自然状態でっていうのはまず、ないです。備長炭をマックスで焼いてだいたい1200度ぐらいと言われているので、それだと鉄は溶けないです。赤くはなりますけど溶けはしないです。これでねちょっとしばらく置いておけば、このね鹿番長のグリルも冷えるし、火もこう消えてくれるので、さっきトレイに残ってた灰ですね、それを、ウエスのバケツの中最後入れて、火が消えたのを確認してから、帰りたいと思います。それではどうもご視聴ありがとうございました。